我が部、天下に通じるか試さん。貴公にも力になってもらいたい。もちろんです。あなたの天下への道、この長春街が鮮やかに彩りましょう。乱世を鎮め、民に平和をもたらす。それこそが自分の使命だ。この悲しき乱世、自分が止めねばならぬ。貴公にも尽力してもらおう。承知しました。張文彦、この部のすべてでお支えいたす。なんと美しく立派な生き様でしょう。私も負けてはいられませんね。私がこの乱世を美しく平定してみせましょう。力を貸してくれますね。承知した。そう志向、乱世終わるその日まで御身を守る盾とならん。我が部にかけて、必ずや乱世に義をなさん。我こそは張文彦、義によって乱世を制す。ここに結ぶは何人にも立てぬ絆。我ら義によりて兄弟とならん。この地、この風景を守るためにも自分らが奮戦せねば。我ら義兄弟、共に乱世を打ち砕き、新たな世を迎えん。この地より我らは新たな道を踏み出すのだ。
やこれまで恩に大切に。しっかりしろ、諦めてはならん。この命、元より亡き者、さらばだ。大事ない、弱気を申すな。おお、生まれたか。我が子のためにこの平穏を守り通さねばな。礼を言う。わらわの危機を察するとは、見どころのあるやつじゃ。感謝する。見事な弓の腕よ。武に生きる者として尊敬の念すら覚えるほどだ。これならば私が思い描く戦ができよう。よくぞ鍛え上げてくれた。身に余るお言葉、今後一層精進いたします。この戦乱の世、恩義を守るのは私でありたいと思っている。武士付けは承知の上、どうかこの張文彦の妻となってもらいたい。
目を合わせるだけで心温まる。これが夫婦というものじゃな。もはや戦場では死ねぬな。いかなる時も必ずそなたのもとへ帰ろう。私を選んでくれたこと後悔はさせぬ。終生をそなたに捧げよう。その瞳、わらわ以外を映してはならぬ。よいな。武を見極めんとここまで来たが、まさか位を極めようとは。民を休んじ国を富ます。大義あってこそ勝利も近づこう。おお、これは贅沢な。さあ今宵は宴だ。大いにくつろいでくれ。
悪逆非情の召喚、悪くない。信念のためなら超文言、鬼となろう。貴公の部、捨てるに惜しい。出直されぬか。生きてそなたに仕えようと、それが自分に選べるただ一つの道か。過去は問わぬ。未来のためその力を用いぬか。なんと、廃山の恥を乗り越え、さらなる武を示せということか。兄上と草を並べること、自分にとって無常の喜び。いざ共に奮闘せん。うん、そなたとならば以心伝心の連携が取れるであろう。兄上と共に戦えること、この超文猿にとって何よりの喜びだ。うん、貴公の力頼みとさせてもらおう。